大学からの、おお、おめでとうかかれでも売れ深くてしょうがない、やばい。ショールームを始めてすぐに大あくびをすなと聞こえてきそうでした。ショールームを始めて1分で大あくびをする、最悪です。こんばんは、やっほー。今日も眠ですね。うん、さっき3分寝た。22時から配信するって言ったから、そう、21時58分まで3分寝た。え、ライト違うかなこれ。あ、いつもと種類違ってた、これだわ。ヤンさんお疲れ、ケンジさんお疲れ、ロクさんお疲れ、ありがとうございます。一応ね、すな。寒いけどクーラーつけてます、わかる。さっきまで私も回してた、正直。ダリアさんありがとう、ギフト。うなじゅんさんもありがとう。私3分寝たら配信終わるまで起きない自信だって。アラームかけてる。アラームっていうか、なんか3分ぐらいの時はもうタイマーだよね。3分のタイマーをかけてます。桜のお友達さんお疲れ、ありがとう。ハーブドザミさんハートありがとう。だけしか勝たん初見さんもありがとうございます。イーストさんお疲れ、ありがとう。 AKB48 チーム A の大竹ひとみです、イエーイ。今日はって言うほど、もはやなんか大学通い始めたらプライベートのことしかないから言えるような出来事がないんですけど、武道館関連と大学生してました。何もつけてないと暑い、冷房つけると寒い、どうしろってんだ、わかる。え、それな、なんか湿気っていうかさ、なんか変な感じだよね今ね。ハーブのダメさんありがとうね、ギフト。あ、そうそう、通知音聞こえなくなるからタイマーかければいいのか。そう、寝るとき、仮眠するときはタイマーおすすめです。アラームもかけるんだけど、私2時間昼寝するときでも2時間のタイマーをかけるよ。うん、こんばんは、チャゲスカカタン、どうも。あー、確かに扇風機か、扇風機あるといいね。サーキュレーターもね欲しいと思った、空気を循環させたい。なんかさ、こうよどんでんのよね。空気が。インスタにあげてた猫との握手って、猫飼ってたら絶対するよね。え、するよね、かわいい。にゃんちゃんが世界一かわいいです。猫が世界一かわいい。やっぱサーキュレーターおすすめ、買おうか悩んだんだよね梅雨の時期。明日はしゃぶ屋に行きますだって宣言してる、ずるい。暑いんだか寒いんだか分からないですね。そうなの、それで困ってんのよ。扇風機あるけど場所取るから閉まってる、それもめっちゃわかる。サーキュレーターのサイズでさえ私は置くとでかいなと思って買わなかったもん。うん、こういう時は除湿機欲しいね。でもなんかさ、除湿が欲しいなって思ったのに、あの湿度計見たらさ 63% なわけだから、別に高くないんだよね。湿度も別にそんな高いわけじゃないんだけどさ、なんかさ湿度高く感じるよね。わかる。直樹さんありがとう、ギフト。
インスタのマリちゃんめっちゃ可愛い。それなマジで可愛い。マリちゃんあれは親バカになるの分かるでしょ。本当にそう、本当にそう。強調。うん、秋服見つかった。秋服ね、あれ実家から持ってきた何個か。まだ全部持ってきてるわけじゃないけど何個か持ってきたんだ。それでしばらく過ごす。秋服じゃないな、もう春服、もはや春服を使い回して、とりあえずここ数日というか10月武道館終わるぐらいまではなんとかなるでしょうって感じです。もっと寒くなってきたらさすがにね、探したり買ったり持ってきたりいろいろすると思うけど、まだいけそう。まいちゃんね、久々見えて嬉しかった。よかったです。 63% まあまあジメジメよ。だってえ、でもさあれじゃない、 60% 切ると私乾燥するんだけど。そう、58とか57とか 55% とかになってくるとさ、すぐ喉痛めちゃう、なぜか。そう、ゆうきさん結婚してダメです。ロクさんハートありがとう。今日の最近聞いたかも、てちゃけさん出ますかね。多分前回もチラリと出てましたけど、前回私見れてないんだけどさ、結局なんか今週なのかな、わかんないや。なんかマネージャーさんがなんか私が出た回の波動が先週に放送されるって言ってたから、そうなんだと思ったんだけど、2週にわたってなのかな、ちょっとあんま詳しくわかんなくて申し訳ないです。ゆうさん結婚してダメです。ケンジさん結婚してダメです。肌と喉には湿度必要だけど、湿度60超えると不快指数が上がるね。やっぱそうだよね。でもなんか結局 60% 前後が私は好きです。なんかなんだかんだ過ごしやすいです。うん、 50% 台になると乾燥してしまう、喉が。なぜかもともと喉を痛めやすいタイプだから気をつけないとね。こんばんは、やっほー、かわいい。本当に言ってる？そんなにボサボサだけど。本当にボサボサするけど、ボサボサだけど、ボサボサするけどってなんだ？頭回ってない。やっほー、こんばんは、どうも。ペキンコさん食べてありがとう。食べる食べる食べる、疲れのご様子。うん、疲れた。久しぶりにやっぱ大学始まると疲れる。そう、学生と武道館残り10日ぐらいはちょっとさすがにきついわ。マヌカハニーと結婚してって感じです。ね、ほんとしたい。こじろうさんありがとう。たこやんさんシュークリームありがとうございます。シュークリームね、疲れた時は甘いもの。え、それな、なんかチョコとか買ってあった気がする。後で持ってこよう。嫌なことあっても配信を見て元気になる。よかった。嫌なことがあったの逆に。リュックさんお疲れありがとう。戦いの日々が始まってしまったのか。始まった。髪の毛めっちゃストレートや。帽子かぶってた。再販でたけちゃんの話し会撮ったよ。ありがとうございます。感謝。たけちゃんの好きな駄菓子はふがし。パッて思いついたのがふがしだった。はい、私はとてもふがしが好きです。美味しいよね。
駄菓子あと何があるかな。ふ菓子もね、あれがすごく美味しいです。なんだっけ、ふーちゃんってやつ知ってますか。黄色いパッケージの四季島のふーちゃん、あれすごい中がちょっと蜜なんですよ。ふ菓子のおふが結構柔らかめで蜜なんですよ、ギュッとしてて美味しい。もう一気に食べたいってなります。ゴーグル注文したんで武道館 VR で見る、ありがとう、最高。国広さんハートありがとうございます。あ、本当わかる、ふーちゃん美味しいよね。シガーレット好きなんだが、出た出た、幼稚園小学校の時の遠足に必ず一人は買ってくるやつ。見て爪ボロボロになった、もうやっぱポリッシュはすぐ剥がれるねと思って。これさ、武道館用のネイルしに行きたいんだけどさ、マジでさ、リハに行って爪詰めすぎて行けない説ある。明日あたり行けないかな、爪可愛くしたい。なんかさ、爪がさ可愛くないとモチベが上がらんのよ。奥さんありがとうシュークリーム、Thank you。 爪だけに爪爪は、そんなこと言ったつもりじゃなかったんだけど、ははは、やばい。おつありがとう、おつあり。ジャケさん大学生始まって目の下のクマがひどいです。次は何色って、爪、爪はなんかいろんな衣装着るからさ、結局もうホワイト系しか無理なんだよね、合わない。なんかカラーで固定するとなんか衣装で合わないの嫌だなってなるから、いつも私はコンサートの時シルバーとかホワイト系しかやらないよ。結構みんなそんな感じ、メンバー。あとはなんか爪の自然な色、ピンクっぽいのやる人が多い。俺も爪可愛くしたらモチベ上がるかな、上がるかも。手入れしよう一緒に。公演が全くなくてモチベがなくなりました。公演ないっけ、やってない、今日やってたよね多分誰か。こんばんは、どうも、こんばんは。とりあえずタケノコの里を食べながら配信見ます、いいな。でも私はキノコ派です。私はキノコ派です。タケノコも好きだけどね、爪にドラゴン描いてテンション上げたい男子、やばいやばい、アートだ。劇場応募が空っぽ、いやもうしゃあない、私らのスケジュールちょっと今鬼になってるから、本当に本当にやばい。公演とか公演じゃないとかの問題じゃない、リハスケジュールがこの後組まれていてしって感じなのでお許しください。お、キノコ派がいると思ったらパイの実しか勝たんがいた。パイの実はうまい。本当に本当に美味しい、パイの実は美味しい。ポッキーはあの極細派です、イエス。ヘンリー太田さんありがとう、ダリアさんありがとう、ギフトねじみです。539日連続配信中ありがとうございます。539、明日で540日だそうです。10日ごとになんか霧のいい数字になるからそこですっきりしますね。539日連続配信ありがとうございます。他のメンバーも予定が立てられないって言ってるねっていうコメントで思ったんだけど、
本当にそうなんだよね。全くね、なんかまだちゃんとスケジュールが分かっていなくて、なんか明日はさすがにもう分かってるけど、明後日のスケジュールはって言ったら分かんないみたいな。分かんないんです本当に。だから何時から何がどうなるのかちょっとあんま分かってないからね。美容院もいつ行けばいいのか分かんない。行けなかったらどうしようって思って、リハーサルのスケジュールが出てないけど美容院予約したやばいかな、かぶったらどうしよう。でもボサボサでさ、ボサボサでカラーもしてなくてさ、出るわけにもいかないよね武道館そうだから、まあなんとかなると思って予約しちゃったけど、いけるっしょあっちゃんハートありがとう、ヨッピーさんお疲れ、かわいいありがとう、結婚してダメでー即答青髪にするのは重要ですよ。そうだよね、だってシュガーナイトはさ、披露が確定してる上で青髪の人なのに、今私メンバーから青の人なのに青がない、もう完全に色抜けしてしまいましたね。もう長さもあれでさ、本当はさ今日の午前中とかに行けたらいいなと思って、カットだけでも行けたらいいなと思ってさ、美容院の予約サイトとか見てたんだけどさ、行けなくてさ、すごーく困った、にゃーんって感じですこんばんは、えほー、今日なんかすごい初見さん多いんだけど、そう感じる私は、なんでだろう、あれかな、なんだっけ、オーディションとかやってるから、ナンバさんだっけ、どっかやってるよねかな、わかんない。私は AKB48 チーム A の大竹ひとみです、よろしくお願いします。ぜひルームフォロー、ツイッターインスタフォローもお願いします。あのショールーム選抜の楽曲シュガーナイト YouTube で MV 見れます。9月30日3日後のミュージックブラッド出演します、最終回です、見てください。全部全部言った NMB のオーディション人数が多くて見るのが大変。そうなんだ。いやでもドラさんの時も多かったからしゃあない告知することが多いのはいいことだ。それな、大事大事。ツイッター、インスタ、ルームフォロー3点セットもお願いします。待ってます。チャケのサイリウムカラーは赤とピンクと緑です。赤とピンクと緑の3色です。武道館って言っても3日間違うコンサートだもんね。リハも大変よね。ね、なんで3日連続なんだろうってすごく思う月に1回で割り振ってくれないって思う違うコンサートだから3日連続でいい、そうなの箱の事情でセットの組み替えとかなんだろうなとも思ったりする。わかんないけどねー、悲しい。もうやばい、3日間私はほんと、リクアはまだわかるんですけど、1日目と3日目のセットリストがもうどっちがどっちだかわかんないピーチ。
やばいんですけど、どうしよう。本当に今日やった曲はどっちなんだろうがずっと続いてる。やべー、やばーい、やばい、やばい。愛知のいちごさん、とうとうありがとう。10個も嬉しい。あっちゃんありがとう。桜のお友達さんもありがとう。1日目マジで楽しみ。おお、いいね。1日目もねめっちゃ楽しみなんですよ。2日目も3日目もね、個人的に楽しいポイントいっぱいあって、そう、愛知のいちごさん結婚してダメでーす。毎日でもチョキ見たいよ。スキルコメントやめてやめて。1日目が一番見たいけど平日だから見れない、いけないね。それな、平日てんてんてんだよね。てんてんてん。六さん食べてありがとう。食べる、ロールケーキ食べる。食べたい。やっほー、ありがとう。初訪問の人がいっぱい。 AKB48 チーム A の大竹ひとみさん、応援よろしくお願いします。フォロー待ってます。昨日の飲み会で飲みすぎて今日ほぼ寝てた。いいじゃん、お休みだったんだね。じゃあそんな日もあってよい、そんな日もあってよい。カレンダー見たんだけど今月あと3日。そう、あと3日、やばい、あと3日だよ。9月本当に何もしないまま1ヶ月が終わった。してるんだけどいっぱいしてるんだけど、もう何もしてないんだよね。気持ち的に何も覚えてないのよ。なんかあっという間すぎて、この夏から今日まで覚えてない、何も覚えてない。はあ大丸と何かやるみたいですね。そう、 AKB コラボさせていただくんですけど、そう、なんかね、私もちょっとある企画じゃないけど、なんかねやるみたいなんですけど、ちょっとまだ自分のなんかスケジュールで動いてないやつがあって、そのうち言われますってスタッフさんに言われたまま何もまだ聞いてないのでちょっと怖いんですけど、何かあるはずなんですよね。楽しみです。チョロンコさんありがとう。ケーキ、記憶飛んでるの。草、いや飛んでるんだよね本当にあと2ヶ月ちょっとで今年も終わるのか。2ヶ月ちょっと、実質3ヶ月だけど、もう分からんです。覚えてない、マジで。9月何やったかな。9月って何があったっけ。でシュガナイさあ撮ったのもさ、考えてみればさ8月だしさ、9月、おーおー、まあでも波動ももちろんあったし、リハもやってたし、ああもうリハ、MV 解禁、公演、リハ、収録、話し会、リハみたいな、リハだな、ずっとリハやってたか、そっ
そうだったっけそうだったっけ。え、わかる、月見バーガーしか思い出せない。それな、月見バーガーって今月末までなのかな。あと1回は食べたい。歌番組収録は9月じゃなかったっけ。ちょっと遡ってみるね。ああそうだ、今月だった歌番組の収録は。9月の思い出、月見バーガーを食べました、美味しかったです、終わりやばーい春ちゃん結婚して投げてファンレベ上がってるダメでーす、ダメでーす。ね、まあまあ充実してる、充実してた。9月の頭の方は意外とオフがあったなってスケジュール見て気づいた。でもなんか珍しくオフがあるからって言ってなんかいろんな美術展に行ってみたり作品展に行ってみたり、あとなんか美味しいとこを食べに行ったりとか、まあまつげパーマもそうだしサウナもそうだし、なんか自分にしてはなんかアクティブに過ごしていたらしいそう、オフだって思ったところも見たらなんか予定が書いてあるから、珍しくゴロゴロした日が少なかった月でした。そう、サカツ幸せです。でもなんかいい趣味を見つけたぜ。サカツしまくってたイメージもある。来月もサカツする、忙しいけど、あれでなんか私のなんか精神は保たれているメンタルキープ。天次郎さんありがとう。ケーキ。サウナはね、でもね、行き始めたの実8月なんですよ。私があの投稿するのが遅いんだよね、マジで本当に。実はなんですけど、サウナ行き始めたの実は8月で実は8月からそうハマっていたんだが、そう載せるのと話すのがいつもだいたい 2,3 週間ずれるっていう時差スタグラムなのか本人自体が時差があるのかわかんないんですけど、実はそう8月から行ってました。トロンコさんありがとね。さ、早く個室サウナ作らなきゃやばい使命感。ヒロシ突破隊さん結婚してダメでーすサウナだけにあっためちゃうね。泣いた、なんか泣いちゃう、やめて。ダリアさんありがとう。真夏にサウナで外気浴最高だった。うん、最高。なんかもう一生サウナ入ってた今。なんかもうサウナ行きたくてうずうずするんだよね。サウナの人いる？このルームの中に。なんかさ、行き始めるとさ、なんか間3日4日しか経ってないのにさ、もうなんか行きたくて仕方なくてやばいの。なんかサウナ行って汗かきたくてうずうずするんだけど、わかる？今から行ってくる。ずるいずるい。いいな、私も行きたいんだけど私も行きたいんだけど、家で半身浴するわ。ダメです、1万個集めたらさ。ダメでーす結婚してダメでーす。禁断症状すぎる。え、そう、テロップに書いておこう。
いしょ。え、なんか変なところに見て、変なところに絵文字入った、最悪禁断サウナ女の子少女になってるなんか真ん中に入った、真ん中になんか誰か入った、マジで誰チャケこれやばすぎ何なんだろう、この真ん中の人、これサウナなの、この絵文字は間に挟んでる、そう、なんかなんだろうこれ、わかんない、なんかサウナって言ったらなんか出てきたので、それ押して症状の後になんか絵文字打ったはずなのに、なんか間に入っちゃった誰でも私さ、もしだけどさ、配信が終わってこの後とかにもサウナ行くようになったらさ、多分もうさ翌日のさレッスンとか行けないと思う、もうもはやなんか熟睡しちゃって、でもいい睡眠が取れるから寝坊はしないんだよね、今までの感じで見ると。え、そうなの、なんかわかんないんですけど、もう結局自律神経は整えられるし、正常な状態になって眠りも深くなるから、なんかそうだる思うみたいな日がなくなって起きれるんだよね睡眠の質上がったと思う、ヤクルト1000を都内で探し回ったりするより絶対早いサウナ48はサン48なんて太陽じゃん太陽48やばいやばい、え、それないい睡眠はいいパフォーマンスにつながりますから、その通りです、そのパフォーマンスはダンスって意味ではなくてね、本当に全てにおいてですよね、わかる。代謝は良くなりますね、代謝良くなった気がする、ヤクルト1000で、ヤクルト1000私さ1回ぐらいしか見たことないんだけど、今まででみんな変えてるヤクルト1000さ買った人いる、最近私コンビニだかセブンだかスーパーだかで一度見たっきりだよ、うん、でもさ別にあれ飲み続けないって意味なくない、一回飲んだけど何も感じなかった、私は。こんばんは、やっほー、初見さんいっぱい、 AKB48 チーム A の秋ひとみです、よろしく。サウナポンチョってのがあるらしいよ、そう、外気浴とかね、体を冷やさないようにするためのやつだったと思う、私は買ってない、なんか外気浴できるところでもあんまり私外気浴してないんだよ実は。そう一回は行くけど、そう都内の特になんかこうビルがあるところの外気浴は普通に人目が気になるから、普通にガウンとか着ちゃう、うん、最近ヤクルト1000飲んでるけど目覚めはいい気がする、え、そうなんだ、へえ。目覚めいいんだ、1週間続けたけど確かに寝つき良かった、えー、そうなの、なんで分かんなかったんだろう、私はやっぱ続けた方がいいんだろうね、きっと何でもそうだよね、絶対そう、続けないと効果は分からない。あの私は今まで家で使う入浴剤を
入浴剤じゃなくてバスソルトを使ってたんですけど、あの有名なさバースってやつあるじゃないですか。そう、バースっていうなんかタブレット型だから普通の入浴剤みたいな、あれを入れ始めたらですね、すごい本当にそれこそ発汗量やばくて、うん、あれ良きでした。あれこそ眠りが深くなる、まあそういう効果があるってもともと言われてたけど、なんかバスソルトの方が香りが好きでそっち使ってたんだけど、バースにハマった。うん、あ痛い、危な、爪危ない、セーフセーフ、びっくりした、おるかと思ったセーフセーフ、危ない危ない。今ジーンズ下に履いてるんだけど、ジーンズのなんか縫い目みたいなところにこの薬指の伸びてる爪のところがカコって引っかかって、やるかと思ったら折れなかったっていうところです。危ない、せあれヤクルト1000みたいな名前の人いるいる、ヤクルト1000みたいな人、にゃんこがヤクルトの販売員になってるバースもらったのがある、使ってみよう。お、使ってないの？使ってみた方がいいよ、あれ全然違うよ、びっくりするほど良かった。私使ってみたらヤクルトレディじゃなくてヤクルトキャッツなの、かわいい ギリセーフ。え、明日の午前中とかネイル行けないかな、今から予約とかできないかな。え、あの超優秀で有名なさホットペッパービューティーとか使ったらいけるくない？ねえ、私の爪を可愛くしてください、誰か。朝一で。狐さん結婚してダメでーす。ダメで、なんでなんで急に結婚して。小次郎さん結婚してダメでーす。手が当たった？ただそれだけ？あやばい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 ダメです、1万個集めたらさダメですよ、結婚してダメでーす。急な CM 感、確かにこんな時間にこんな時間に探してネイルしてくれるとこってあるの？こんなところにホットペッパービューティーを使ったらやばいやばい、それっぽくなっちゃう、それっぽくなっちゃうなあ手が当たって球根、呼吸するように球根、確かに手が当たってた、あったよねマジで、あれびっくりしちゃって私は本当にちょっと待って、予約できないかな、予約できないかな、あーはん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  もうできなかったら絶望です、絶望でございます。
たい、私は爪を可愛くしたいです。鬼食いします。配信をしながらネイル予約ができるかどうかファンの人に見守ってもらってんのやばい。頼む、爪を可愛くしたいんです。愛知のいつがさん結婚してダメです。エゾモンさんラブレター10個びっくり、ありがとう。突然の10個今なら見逃すか、結婚してダメです。でも2人ともダメです。なんで代理がいるの、やばいんだけど。ダメです、レンちゃん、代理レンちゃんやばい。これは意図的です。キツネさんダメです、やばい。代理人制度ある。待って、明日って何曜日、水曜日、え、いけるかも。待って、え、いけるかも。これもしかして、いけちゃうかもしれない。これはチャンス、ネイルチャンス、もしかしてのネイルチャンスです。これは明日は水曜日のアリス。アリス、エリティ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 、エリティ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 でれってれってれれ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 れ。一度出たことあるはずなのに歌詞全然覚えてない、やばい。全然覚えてない。本当にそういうもんなんだよね。びっくりするほど私の記憶ってすぐ飛んでしまうんですよ、こういうものだけ。なんかファンの人と話した内容とか、なんかお話し会とかではさ、なんか結構さ、なんかチャケって記憶力いいよねみたいにファンの人に言われるじゃないですか。なんですけど、なんか本当に なんでなんだろうっていうぐらい公演の立ち位置とかそういうのなんか弱いんですよね、すぐ忘れちゃう。これ何なんでしょう。これは何なんだろう。上書き能力なのかな。上書き、確かに上書きされちゃうのかな。別物として頭の中入ってかないんだよな。そうなんす。そうなんす、そうなんす。そう。劇場上がると思い出すとか、あ、全然思い出さないの。それがこれも困っちゃって、レッスン場とか行って立ち位置とか入ってもこんなことやってたっけってなっちゃうんだよね。資料見ないと分かんない。でもさすがに資料見たら思い出します。そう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 。でもなんかいきなり前やってたよね、このポジションやってっ
って今言われたら何も覚えしないのです。やばいです。そうなんですよね。気づいてないのは失敗なので、だって私前言ったよね。え、私言ったよ、ダメですって名前言ってなかったっけ。なんか誰のことを私見過ごしちゃったんだろうと思ってコメント欄遡ったんだけど、でダメですって言ったよ全員分遡ってみたけど回数分言ってた。あれ、断った側が気づいてない説あるあれ気づいあれ言ったな私あれポジティブすぎる。言ったぞ私そう、久しぶりの立ち位置、本当に何も覚えてないなっちゃう。誰のことを見過ごしちゃったんだろうの曲名感すごい、確かにわかる。誰のことを見過ごしてしまったんだろうやばい。予約しちゃおう明日、本当にしちゃおう。どうしようかな。何時なら起きられるんだろうっていう私のチャゲちゃんは明日起きられるのでしょうか。いや起きなきゃいけないんですよ、それはそうなんです、それはそうなんです。認識低いね。そう、起きれないな。愛知の一郎さん結婚してダメです、一人くらい見逃してあげてってコメント来てた、ごめん。朝配信入れとけば起きられる、確かに起きれるかな意識低い悩み。まあでもいけるっしょ、いけるっしょ。はい鮭は朝苦手なタイプ。本当に苦手、なんか苦手とか得意とかの分類じゃなくて、もう多分朝に生きてはいけないぐらいな民族そう、明日めっちゃリハなの。そう、リハリハリハみたいなそう、リハリハリハ間ちょっと違うこと挟んでちょっと時間置いてまたリハみたいなスケジュール、夜まで持つかな、頑張ろう。まあ予約入れたら行くしかないよね、めっちゃわかる。それな、予約入れたら行くしかないんだから入れなさいってことよね。そうそうそう、それが正解だわリハリハリハナハリファリファそうそう、予約することが大事だわ、それだわ、正解正解正解だ、それ
そうなの、さっき言ったそのそこにネイルを入れ込むわけか。そうなんだよね。まあ仕方ない。だってこれを逃したらいつ行けるかわからない。やっぱモチベを上げるために、人生のモチベを上げるために私は早起きをして爪を変えに行きます。行くしかない。ちょっと待ってね、なんかサロンからの質問っていうのがあって目を通してるんですよね今。はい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 。時間もう一回確認しよう。適当に入れてそうだな私。大丈夫かな。はいはい。待って、本当に合ってるよね。ちゃんとリハの時間見た私は。この時間でしょ。でしょ。ギリギリはあかんから。ちゃんと考えなさい私。いや、やっぱりやっぱ早い方がいいよ。そうだ、はい、一番早い時間にします。えらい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 一番早い時間にする。皆さんファイトありがとう。リハは急に時間変わることないの？ほとんどない。なんかそこを変えちゃうと私が参加しないリハも多分合間に入ったりとかするわけよ。そういうのがなんか変わったりずれたりとかもあるから、まあ先生の方で何かがあったりとかがあると急にっていうのはあるけど、めったにないかも。早く塗ったりとかするけどね、若干その押さないみたいな、時間押さなくなったからみたいなのあるけど、はい、確認しました、確認しました確認しました、はい了解です。はい、確認、内容確認、はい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 、はいはいはい、確認しました、はい了解。おい、あー覚醒してしまった。あー自ら苦しめ、あー自ら苦しい道をたどっていますチャケはチャケは自らチャケは自ら厳しい道を選んで生きていく女になりました。頑張りましょうはい、モチベ上がった分と早起きでプラマイゼロなはず。泣いた泣いた泣いた。ニックペッパービューティーさん、あれここで予約したかな。ファイトありがとうよーしよーし、明日可愛い爪になって帰ってくる。ダリアさんファイトありがとう。明日は綺麗な爪も見れるけど超眠そうなおたけさんも見れそう。絶対そう桜のお友達さん、ペンライトありがとうございます。そうでもこれで確実に爪が可愛いチャケちゃんを武道館で見られるということで、その通りでございます。髪の毛はまだいけるかわからないという状態まで、なんかひどいことになってしまってますけど、爪は確実に今のこのちょっとハゲハゲ状態の自分で塗ったやつじゃなくて綺麗な爪になって帰ってくることが可能になりました。髪の毛はマジでいかないとダメだよね。それな、髪こんなんで出られないからっていうかメンバーみんなそう思ってるよね多分。だってさ、もうすでに行ってる人ってなかなかいないでしょ。10日あったら色も抜けちゃうしさ、
いくらブリーチしてなくても抜けるし、髪も若干伸びるし、前髪とか気になるだろうし、メンバーはみんな美容院いつ行けばいいんだろうって思ってるはず。うん、爪伸びるじゃん。爪はでも1ヶ月半は変えないから、あのジェルネイルやったら、そう、約1ヶ月から1ヶ月半、長くて2ヶ月とかは切らないっていうか取らないから大丈夫、余裕余裕です。 AKB 全体で美容室行きましょうの日を設けてほしいです。今まではあったんですよ、そのなんかね、なんか暗黙の了解のそういうなんか調整日みたいなのが本番前日だか2日前とかは結構あって、結構なんかそこでみんな美容室行きましょうな日みたいな、みんな行くならこの日みたいな、前日は大体オフなんですよね、本番前日は大体オフです。そうで、そこにオフ作るから本番当日の朝からなんか早朝リハとかがあるみたいなのが結構あって、そうそういうのはあるんですけど、なんか今回に関してはね、なんか分かんないって言われちゃってて、前日まであるかもしれない、その前の日も増えるかもしれないみたいな、でもその前の日は確実にやりますみたいなうーんってなっちゃってるから、ちょっと困ってるみんな。そうなんです。そうなの、準備日みたいなのはねあるんですよ、舞台とか多分そういうのもねあると思う、前日は休みみたいなあったりします。一斉にメンバーから美容室からメール来る日ね、だって確かに複数人メール取ってたりとか SNS フォローしてたりすると、髪の毛染めました、髪の毛切りました、整いましたみたいなそういうのめっちゃ来るんか、確かに、うんうんうん、そうメンテ日は欲しいよね、じゃないと結構きついわだからね、調整日やばい時あった、前この日しかないだろうっていう時、なんか午前中にネイル入れて昼から美容室で夕方から整体とか逆に疲れるんよオフの日に突っ込みすぎて逆に疲れるの、あるあるです、そうあるある、あここで整えなきゃ、この一日で全部やらなきゃって思って全予約入れるからダメなの。整いましたね、美容室とサウナと謎かけのサウナにあるの確かに私の配信だとサウナが一番最初にみんな出てくるようになってしまったのか、やばい整い疲れ、詰め込みすぎ、そうでも整体やばい、最近全然行ってない、絶対歪んでる、体歪んでる気がします。でこう書いたでしょ、明日のスケジュールにゃー大変だー、頑張ろう、
なんか本当に私大丈夫かな、分かってるかな、なんか毎日毎日いろいろ追い込まれすぎて、なんか本当に合ってんのかなっていう感じ。あとでこのタイトルだけ変えよう、忘れないうちにちょっとメモだけさせてください。で確かこれでこれでで、この時間からこれで、はい、書いたすいません、今日はずっと下を向いている。サウナ行きたくてうずうずしてるチャケさん、そうです、こんばんは。前はオフの時整体行ってたけど今は代わりにサウナ行ってる感じする。もう大正解、そうなの。でもサウナとか岩盤浴もはやなんか整体並みに効果あるから、うん、それでいいや。チャケジュ2022がめっちゃなんかすごい簡略化されてる、 C 十になってるんだけど、ビタミン C みたいな。ヘアカラーにサウナって色落ちる？落ちます。やっぱり高温は弱くて、なんで染めたての時はサウナ行ってないです、実は実はそうなんですよ。あのね、美容師さんに聞いたんですけど、やっぱ温度的には落ちやすいけど、まあなんか欲をよく考え、それをいい風に考えると、なんか色は落ちるけど、その乾燥するってなった時にそのサウナハットをかぶる中にトリートメント、髪の毛を洗った後トリートメントをつけておいて、でそれでなんかハットかぶってなんか保湿状態にしておけば、それで温まるから浸透はするんだって。トリートメントの浸透はするから、そのハットだかなんだかわかんないけど、かぶる時の下に髪の毛にトリートメント剤を仕込んでおけば浸透はしてくれるから、ツルツルにはなるんだけど、色で言うと落ちるって言われました。あ、切れた、泣いた。ダメです、1万個集めたらさん結婚してダメですダメです。サウナハットかぶる人かぶります。私はやっぱりなんかかぶらないで最初行った時に髪がすごいパサパサになってたんですよね。あ、これやばいわって思って、パサパサになったのもそうなんだけど、なんか高温で髪の毛が触れないぐらい熱くなって、これやばいんじゃないかなと思って買いましたリングライトレベル1位です、世界個室サウナってサウナ服みたいなの着るの、水着着用が絶対のところもあります。でも着なくていいところもあるみたいです。でも私は今写真撮って載せることをしてるので着てます。でも正直その着なくてもいいよっていうお店があるのであれば着ない方が楽なんですよね。その水風呂入ったり水シャワー浴びた後タオルで拭いても水着が結局びしょ濡れなので、どこ歩いてもびしょ濡れになるんですよ。なんか足跡がつくかのように私が通った場所が全部びしょ濡れになるのは結構嫌です。椅子とかもびしょ濡れになるから嫌だなって気持ち。そうなんす。
そうなんす、そうなんす、言っちゃうんだよね、口癖なんですけど。そうなんす、みんな気づいてるよね。もうここ1年ぐらいそうなんすって言ってしまって、あのポケモンのそうなんすが出てきてしまう。これ何なんだろう。何なんだろう、無意識そうなんすなんです、これも本当に。言おうとしって言ってるわけじゃない。ポケモン説、本当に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 そうなんすよ。渋滞しちゃうんでやめてください。無意識ロケットなやばいやばい。やばいやばい。え、そうなんすの顔文字あるの、かわいい。やばいやばい、いろいろ混ざってる。5割そうなんすだと思ってる、半分じゃん。やばいやばい、半分そうなんすらしい。チーム R、 やばいやばい、ユニフォームみたいな着なきゃ、ゼッケンつけよう、 R の R のゼッケンつけよう。チャケはハイパーボールでゲットできますか。ダメです、無理です。チャケマスターボールじゃないとゲットできませんでした。何のレアキャラ。逆にマスターボールならゲットできるのか。チャケはね出てこない。そう、ポケモンのチャケはマスターボールだったらゲットできるんだけど出てこないっていう問題があります。そうなんで出てこない。あ、マスターボールさん結婚してだって。ダメです、出たくないので、こっから出たくないので、こっから出たくないからダメです。チャケボールにこもるの。そう、もう自ら持ってるボールにこもる。出てこない、それはもはや出ていない。あ、そうそうそう、出てない。ニートポケモンやばい、泣いたね。ニートって言われた、ニートポケモンって言われた。さようなら。チャケはニートになりました。適切な例えで草、泣いた。私はニートポケモンだそうです。せめてゲーマーポケモンであってくれねって思ったらニートポケモンだった。ニート属性、でもニートポケモンちょっと強くない。だって絶対水も炎も何も効かないよ多分。エスパーとか来たって何だって関係ないもん、ニートだから。ニートポケモンチャケ、ソーナンスの親友。確かに眠るから戦えない、もう逃げるとか逃げないとか戦うとか逃げるとかの選択じゃなくて戦えない。戦わないんじゃなくて戦えない。ニートポケモン強い。そう、ボールから出てこないから戦わない、戦えない。みんなで仲良くリア充してたら勝手に負けてくれそう、かわいそう。ニートポケモンのチャケかわいそう、それ。え、ずるいって言って負け、やば、自傷行為じゃんそんなん、もはや。え、いいな、死んじゃう。
泣いちゃうそんなの。チャケは泣いちゃうを使った。泣いちゃう、攻撃が泣いちゃう、もう自称自称で HP0。 かわいそう、かわいそう。ニュートポケモンだけ、そう、わけもわからず自分を攻撃した、泣いちゃうで。ヤさんヒールありがとう。あ、これでちょっと生き返った。黄色ぐらい、オレンジだっけ黄色だっけのメーターぐらいまで来た。お宅の球根チャケには全然効いてない、やばいでしょそれ。すごいそれ。すごい傷薬、懐かしい、なんか種類あったよね傷薬。かわいそう、陽キャの日本版チャケザルは生き絶えた、かわいそう、チャケザルになってるし私。かわいそう、陽キャに潰された。かわいそう。目の前が真っ暗になった。かわいそう、たけちゃん。おお、陽キャポケモン強いからな、だって泣いた陽キャになれない。おのじゅんさん、ゆうやんさん、ありがとうございます、ギフト。今日はチャケちゃんのインスタに癒されました。ストーリーかな、にゃんこでしょ。投稿はブルーピリオドの続きです。陽キャポケモン、陽キャポケモンってコイルなん、え。陽キャポケモンコイル、陽キャだったん、マジか。コイルに負けた私。チャケモンゲットだね、ブーン。にゃんこ久しぶりやった癒し、インスタのストーリー見て笑った、かわいいでしょう、ちの大天才、かわいいの本当に大好き、にゃんこ。ドボンライブキャンマチで当選した、ドボンライブもやっぱキャンマチがあるのか、入れるといいねそれ、それいいな、入れるといいな。コイル生きて3人で群れ出す、やばい言い方。言い方やばい。イワーク陽キャっぽくないだって、なんかイワークな、なんか陽キャっていうか、なんか単独で目立ってるやつって感じする。わかんない、なんか陽キャなんだけど、陽キャのなんかガチ陽キャのっていうよりかは結構なんか「わーい」って単独で塗ってるやつみたいな感じ、一人でグワーってやってるやつみたいな感じ。ひどい、やばいやばい、いやこれは弱くに何されたんですか。いやいやいや、そんなことはない、何もされてないです。
いや単独陽キャな気がする。なんか陽キャの集団にいるんだけど、なんか一人ちょっと違った目立ち方をしているみたいな。ダリアードやばい、懐かしい。なんか名前がいっぱい出てきて禁断に釣られてきましたってどういうこと？サウナ禁断症状は続いてるよ。行きたいよ、今からでも全然行きたい。家に作るか、300万ぐらいかけて破産。あれいくらするんだっけ、サウナ家に作るって言うとね。そんなする、それぐらいする、2、300かかるって、なんかどこぞのいろんな YouTuber が言ってる気がします。あ、よし行ってきますだって言ってたよね、配信見たら行ってくるって。わあいいな、いい睡眠が取れそうですね。いってらっしゃい。部屋用のサウナあるよね。ね、やばい、家に作るなら開業してもろって。それなそれな、開業するか、将来作るか。でも今作んないとビジネスにならないな、サウナは多分。値段知ってるのがさすがよ、それなりにいろいろ見ている。なんかわかんないけど、なんかまんべんなく情報は集めてる。何でも何でもね、適当にね、こうまんべんなく情報を集めます。チャケがアイドル専用のプライベートサウナをプロデュースしたらいいんじゃないのって。やるなら今じゃん、それ。開業するならもう AKB 辞めることになっちゃうよ、みんな。私サウナ開業するために卒業しますっていうことになっちゃう、みんないいんですか。ホームサウナ作ったら結婚してさん、ダメです。整ったことあります。クラファンやって、やばいやばい。なんかそうやってでも作ってますよね、今の個室サウナとかって。ねえ、いけるいけ、いけないいけない、いけないいけない。サウナ経営者やばいな。なんか卒業発表の場所でさ、なんか大体の人がなんか次の道が決まったのでっていうところでさ、なんかサウナ経営者になることが決まったのでやばいでしょ、やばいでしょこれ。サウナ経営を始めようと思うので、やばいやばい、皆さん来てくださいって言って終わる。それはみんな困惑する。それな、毎日満員だったらいいですけどね、観光鳥泣いてたら私泣いちゃいますよ、そんな宣言して。まあでもね、人間やろうと思えば何でもできると思うので、わかんないですよ、私が将来サウナでも何でも経営してるかもしれない。そう、もう何だってできるからね、人間やろうと思ったらマジで私が店を作ることも可能ではあります。大滝ひとみって調べたら次のワードにサウナって出てくるようになる未来。
よーし、目指しちゃうぞ目指しちゃうぞ。いやでもね、本当にね、今私が普通の社会人でなんか同じようなことを考えてる人がいたら本当にやってたかもしれない。今が一番チャンスな場所だと思いますもんね。なんか前からさ好きだった人はもちろんいっぱいいるけど、なんかこう口コミとかをさ書くような人たちがハマりだしたのって最近じゃないですか。なんか SNS とかに載せたがりな人たちがさ、なんかまあ自分も含めてですよ、ハマり始めたのって最近なわけだから、黙っててもさ宣伝してくれるわけだし、いやそれでまだ店舗数がそんなに多くなくてコンセプトつけて絶対やったら絶対いいよ絶対成功するもんとか思っちゃったりね。でも多分今から準備しても、まあ、間に合うことは間に合うでしょうけど、多分その頃にはもういっぱい昔のタピオカみたいな状態ですよ。そう、昔のタピオカみたいな状態になって、で気づいたらなんかブームが去ってね、閉店祭りになって次のお店になってたりとかするんでしょうね。サウナってイメージつくのはアイドルとしていいことではあります。そうですかね、だといいですけど。タピオカマリトッツォカヌレやばいな、その流れあるよね。ねえするので K は読むか迷ったけど読んだでもだうんだカヌレ食べました。カヌレね、なんか特別好きではないんだよね私は。流行ってはいるけど、カヌレ好き？あ、本当？カヌレだったらコーヒーゼリーがいいし、ティラミスがいい好みの問題だからね。流行ってるからって人と全く同じことしてもね、ね、やっぱ次の流行をさあこうリサーチするのも大事だけど、なんかちょっと湧き始めてるっていうのをキャッチするのが多分一番早いですね。自ら新しいものを作り出してそれが受けるかどうかっていうのはさ、まあそのね、ほんとクリエイターって人たちがやってるけど簡単にできることじゃないわけでね。そう、先を行くのも大事だけど、ちょっと最近湧いてるみたいな、そういうのをどっからか情報を掴んで自分も乗っかって、で湧いてたより先に行動して実現させたらもう強いっすね強いですね。人生頑張ろう人生頑張ろう やっとサイズのコーヒーゼリーとティラミス食べて報告がある。美味しいでしょ。あっちゃんありがとう、ハート、 Thank you。 経営学の講義ですか、やばいやばい人生頑張るチャケ欲しいものサウナいいんじゃない、大人の買い物。確かにチャケさん最近何欲しいですかとか、なんかどっかの MC とかなんかのアンケートとかで欲しいものって来たらサウナって書いておきます。じゃあそうしよう
よりサウナ、そうね、私の場合免許がないから車よりサウナの方が優先順位高いですマジマジそんな MC 絶対受けるわ。それもさ、サウナのいいところってさ、なんかそのさ、なんていうの、そうサウナ自体のいいところっていうよりかは、なんかそう、例えばだけど今何欲しいですかって言った時に、何がいいかな、そのちょっと前で言ったら、なんかあんまりマリトッツォが流行ってなかった頃のなんかマリトッツォって言っておーみたいになって、なんかどこどこのみたいな、表参道のなんかどこどこっていうなんか美味しいお店があってみたいな、それのなんとかのなんとかがって言って、へーで終わるじゃん。それでへーそうなんだ、まあ、何々ちゃんが言ってたんだったら行ってみたいなまでは言えるけど、別になんか詳しくもないし分からないしみたいな、あ、まあそうだなーへーみたいなので終わるんだけど、なんかサウナって言った時にさ、流行りは流行りなんだけど元からあるものじゃん。そう、元からサウナってあるものだし、まあ、なんか男性女性関係なく使ったことがある人が多いし、年齢層にも決まってるようなさものではないから、共感が得やすいの良くないって思うんですよね。なんか私はものすごく今サウナにハマってるし、めちゃくちゃそれの効果を感じてるからこそなんか情報共有したりとかこういう話をしてるけど、なんか女性も男性も老若男女本当に関係なく、なんか結構話題共感してくれるから話しやすいのがあって、ショールームとか SNS とかでも発信しがちです。そう、なんかあ、それは女の子しかわかんないよみたいなさ、なんかメイクのさ、韓国メイクのこれが好きでみたいな、最近中国のメイクのこれも好きで、なんとかっていうメーカーのなんちゃらが新しいティント買ったんですけどみたいな、なんかなんとか用の何々でとか言われてもさ、わかんないって人はわかんないじゃないですか。そう、でもなんかサウナって聞いたらさ、あ、一回は行ったことあるみたいな、銭湯で入ったことあるとか、あ、なんかジムにあるとかで結構共感得やすいっていうのあるから、こういうところで喋ってもいろんな人がコメントとかでついてこられるのはいいなと思って喋ってるそう、そう思いません？そうそう、物珍しいものじゃないからいいなって思うね。おじさんにとって当たり前にあるもの、そうだよね。だし、まあ私ももともとそのなんていうのかな、まあ、ジム通ってた時期もあるんですけど、なんかそういう時にも入っちゃったし、なんていうのかな、あ、なんかスパみたいなとこ行ったら入ってたし、それまで私ミストサウナが好きだったんですよ。ドライが結構苦手で痛いみたいな、熱いっていうかもはや痛いって感じで、学生の頃はなんかドライサウナが苦手で、ミストの割と優しい方ばっか入ってたからそんなにサウナ好きじゃなかったんですけど、なんか一山越えたんですよね、この年になってこの年になって一山越えて、そのドライサウナの魅力に気づいてしまったから今こんなハマってるって感じ。そうそう、だからもともと私もそんなに得意じゃなかったけど入ったことはあるみたいなところだったんだけど、なんかちゃんとした入り方で入ってみたら、え、めっちゃいいものなんだっていうのが分かっていっぱい喋ってる実際ワイも行ってみたいもんでしょ。なんかこういうのこうやって話聞いてて行ってみたいなとかさ言ってさ、なんか東京じゃないから行けないよとかもないじゃん。それがいいなってめっちゃ思う。誰でも知ってるしどこにでもあるっていう。そう、これ良くないね。それは関東じゃないといけないよがないのはいいですねサウナと水風呂何回ループする、時間によるんだけど、その何時間使えるかとかによるけどさ、4は入りたいかな、3だと少ないって感じです。
なんか資格取るかあるか知らんけど、え、そうマジで資格取りたい、もはやここまで来たらサウナ検定1級取りたいの、勉強したい、もうここまで来たら勉強するか。前の私のなんかメイク好きなんだよねのところか、自分に合うメイクとか髪色知りたいんだよねからパーソナルカラリスト検定を受けて合格したけど、今回サウナで行こうかな。大学卒論とかやってるけど別にいいよね、重ねて勉強してもいいじゃないか、勉強するかなんかないのかな検定。すみません、仕事終わりサウナ帰りです。いいね、最高じゃん。見たよ DM、 めっちゃいいなと思った。あと1個知ってた またしてもそれな、マジで自ら険しい道をさ選択して私は生きているよね。なんか時間がないところに無理やり予定をさ入れたりさ、なんかもう今が一番勉強で大事っていうところに資格を取ろうとしたりとかさ、なんかバカなのかなバカなのかな本当に。アドバイザー資格あった、本当に調べよう後で。好きなことだったら絶対勉強できるよね垂れ流したい情報めちゃくちゃある垂れ流してくださいそのうち北欧まで行きそうな勢い、行ってこようかな、行ってきますポッパちゃん See you later, good night, good night, bye bye協会公式資格やから健康アドバイザー取ってほしい。絶対自分に一番必要だわ、健康アドバイザーなんてもう私のために自分で取るべきじゃない、あの不健康極まりないじゃん大竹さんってだってね。スパ健康アドバイザーいいね、サウナスパ健康アドバイザー勉強するか、勉強するか勉強するか、よし調べよう、それサウナスパ、資格不健康アイドルやばいやばい、不健康アドバイザー一級取得やだやめてやめてくれ、これか、知っておきたいサウナスパの健康知識だって、面白い。入門者向け資格、自身の健康のための入門者資格だってさ必要じゃない、これ私絶対申し込むとテキストと試験の様子一式送られてきて、読み終えたら各自が試験用紙に記入して返送、分からない部分が出てきた場合はテキストを見返しても問題ありませんだって、もう早速注文しようかなテキストの内容、お風呂の効果効能、知りたい、サウナの入浴方法、水風呂のありなし、高温低温等のシチュエーション別、入浴方法別の効能、温浴後のボディケアの効果と実験、応急手当ふふへー、こんなのあるんだ、5,000円、安いじゃん、資格で5,000円なら、へえ、なんだ
受けよう受けてみよう。そう、不健康アドバイザーだから今ダメです。1万個集めたら3結婚してダメです。夜中にゲームとかダメなんだろうね。ね、なんかこれはなんかサウナお風呂の効能効果とかのさ資格だけどさ、健康アドバイザーの資格取りましたって言ってる私がさ深夜までネットフリックス見ながら携帯ゲームやってるって言ったら終わりじゃない終わりじゃないそれ。それは全然不健康やんってなりそう。そのうち公演の MC で資格取りましたって言いそうだね。うん、言いたい。何でもいいよね。あ、なんかないよりあった方がマシてか変なこと言ったせいでただでさえ忙しいのに資格取るって流れになってたらごめんすぎる。全然私が知りたいだけだから全然いいよ、全然いいよ。なんだっけ、去年だかのバリ忙しい期間に空きコマを使って大学の図書室にこもってハングルを勉強してたんですよ私は。で、あの単語とかそこまでの意味は分かんなくてもそのコメント欄に来るぐらいのなんかやつは読めるようになったのは、そういうなんか空きコマ使うだけで知らない言語を、全く知らない言語がちょっと知ってる言語になるぐらいまでいけたから、私はそれで自信がついて、なんかなんていうの、何でもできると思ったそう、どうにでもなると思ったんですよね。なんか1時間半空いてればそこだけ使ってやってもゼロではないと思って。ハランヘヨ、アニョハセヨって来てる。そう、どうにでもなる多分。何でもできる。そう、YDK、何でもできる。どうにでもなる、何でもできます。正しいんやけど、武井壮さんみたいなこと言ってる。そう。最近なんかさ YouTube とかでもさ勉強になるようなものもあるじゃないですか。なんか生活に必要なとか今後の人生に必要なものとかさあるから、そういうの見るだけで勉強できますし。でもこれは正直今現役で学生やってるからだなと思う。現役学生さんはお強いってコメントあるけどすごいわかる。今自分が学生じゃなくてただの23歳だったら多分なんかリハとかの合間にわざわざ勉強しようとは思わない気がします。まだこうなんか小中高大ってこう勉強するじゃないけど習慣が残ってるから私はできてる気がします。私の性格のまま普通に大人になったら勉強しないダメです。1万個集めたらさん結婚してダメです。ダメ。YouTube 勉強本能寺の変しかしら懐かしい、あったね。なのになぜ立ち位置等が頭に入っていかないのか、え、そう忘れちゃう。なんでなんだろう、なんでだと思う本当に。なんでだと思う。私わかんない、なんでなんだろうね、こんなに。え、でもわかんない、なんでなんだろう。
目をこすり始める。なんでなんだろう。ねえ、すごい、案外社会人になってもしますよ。若い者に負けないため素晴らしい。頭いいのとダンスって関わっているようで結局あんま関係ないとこありますから。わかる。なんかなんていうんだろう、さっき記憶が保存される先が違うみたいなことを、なんかちょっとニュアンス違うけど書いてたコメントを見てちょっと思ったんだけど、なんかなんていうのかな、コンサートフェスシンポジに関してはなんだろう、ファイリングされた資料っていうより、そのなんか今メモ書きしたコピー用紙って感覚なんです。そういたそうそうなんです、そうなんです、本当に外国語で求婚すればバレない説。いや、みんなが一気にさそれ送ってくるから、私はその単語を知らないけど、みんなが送ってくるから結婚してたと思ったよねダメです。こんばんは、どうも。そうだ、なんかシンポジとかフェスとか、あとなんだろう、コンサートとかの立ち位置歌わりとかはもう一生やらないんですよ、正直。そうそうそう、短期記憶と長期記憶、そう短期記憶なのかな、わかんない、なんどう例えばいいのかわかんないんですけども、この先このポジションでこの人数でやることないと思ってるから忘れちゃうんですよね。そうそうなんです。でも全然褒められることじゃなくて、普通覚えといた方がいいのよ、もちろん。そうなんだけど、なんかそれができる人もいると思うの。あねみたいな、3年前にツアーでやってたわみたいな感じで踊れる人とか、これ5、6年前にやったけどなんとなく振り覚えてるかもっていう人もいるかもしれないんだけど、でもなんかなんていうのかな、そう、それを永遠に覚えようと していても私の脳内キャパはもう限界マックスになっちゃうし、それになんか新しく覚えたことで、今やるべきこと、公演とか次のフェスコンサートの位置と歌が大事なわけで、別にもう過ぎたものは過ぎたことだからってなるんだよな、不思議だよね、自分でもよくわかんないです。うん、あそう、向き不向きはあると思う向き向きはないかもしれないそうね、結びつけて覚えられるといいけど、さすがに一回サビやったりとかしてれば体で覚えてることはあるんだけど、上地もどっちにいたっけとかは全然わかんない、で何やってたかわかんないです。そう、過去やったことある曲は振り起こしっていうぐらい、そのそうそうそう、優先順位もあります。うん、本当にそう。僕も本番終わった瞬間に抜けるので一緒ですね。イエーイ、よくない。あー、それで思い出した、一夜漬けだよね、そんな感じ。テストの、そうそうそう、テストの一夜漬けみたいな感じではあります。その場しのぎ、言い方最悪は身につかんような、そう、でも実際そうなってるところはあると思う。なんかはっきり言ってしまえば、なんか AKB がその例えば少人数ユニット AKB48 っていう名前のユニットで、自分が絶対にこのポジションから動かないっていうのであれば、私も多分全曲覚えてると思います。そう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 、ある意味忘れなきゃいけない時もあるわけじゃないですか。
この曲で何々さんポジで出て A さんのポジションで出てたけど次やるときは B さんのポジションで出てまた次やるときは C さんのでみたいな、でそれも8人バージョン16人バージョン20何人バージョンとかで出なきゃいけないってなったときに前の記憶が邪魔になるから忘れようってしてんのかもしれない。そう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 、かえって前の記憶が邪魔になる時もある。その通りなんです。そうだけど、まあ、もしこのグループが本当に人数が固定でその曲やるときは自分はこのポジションしかないっていうのであれば多分歌ありもポジションもダンスも全部覚えてると思う。そんな気がします。うんうん、星か種か分かんなくなってる星です。ありがとう助見さん。そう AKB 固有のやつ本当にそう本当の脳トレみたい。そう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 、別ポジがあるから、うんそうね、曲フルかワンハーフかとかでも変わるし、まあフルワンハーフとかイントロ短めとかそれぐらいだったらなんか脳内処理追いつくんだけど、で同じポジションだったらそう追いつくんだけど、それがね別ポジになるとちょっと追いつかないですね。そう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 へへ大会では右パートだったのに文化祭で左パート、そうそれね懐かしい、思い出した、あの AKB 単独コンサート前回のやった時みーさんの卒業コンサートと2日連続あって、何の曲だっけ、法定速度か、法定速度とかのなんか結構なんかややこいどっちみたいな振りになりがちな曲が1その2日連続で違うポジション上下が変わって列も変わるって時は本当に分かんなかった本当に分かんなかった、もう分からんってなりましたもうダメですってなりました。はるちゃんハートありがとうございますそうみんなそれ言ってたでしょ、そう本当にマジであれは分からんってなりました。あと何やったかな、そう大騒ぎ天国とかもそういうのあった気がする、ああそうそうそう、あ新しいチャイムだ、思い出した、思い出したぞ思い出したぞ、新しいチャイム私多分歌ありほとんど全部覚えんですよね、自分のオリジナルポジションがないから。そう何周年16周年だっけ、公演用とか B 公演用とかあと B コンサート用とかっていうので、それぞれほとんどの皆さんがもう自分のポジションがあるんですけど、確かドラさんだけがなくって、そうでなんか割と魔法は披露する機会が多かったりツアーとかに最初から参加してたから結構固定ポジみたいなとこがあったんだけど、私のハータンねめっちゃ覚えた新しいチャイム、なんか4ポジぐらい4、5ポジぐらいなぜか新しいチャイム覚えてて、んでなんだっけな、ああそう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 、なんかその後何かを披露した後に次また何々で披露しますって言った時、なぜかなんか1ヶ月も空いてない2週間ぐらいしか空いてないはずなのに私とハータンの位置が逆になってたんですよそうえってなって、そう私とハータンの位置を変える必要はなくないってハータンと私はどっちも2回とも出るわけだからこうでええやんって、ここのままここでええやんなのに、ここで出てたのに、それもなんで私とハンタンを入れ替えおみたいな、そのせいで
上下も別れたし、あの歌わりも変わった気がする。叫んだえってマジでびっくり。何すんの、入れ替わってそうです君の中身やばいもうな、謎チェンジあったねとか、そうそうそういろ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 ある、考えてみればいろいろあるわ、なんか謎チェンジ。似たようなやつでポジション表が変わったら自分の名前が2つあったことがあります、どうしろと。ああね、確かに前なんかあった、私もどっちですかって言った記憶があるね。作った人は多分混乱してるか疲れてたんでしょう分身分身分身作ってる人が使えてランキングでした。だよね。えいや、やばい、もう54分だって、早っ。もうこんな時間、早くない？あと4分でランキング見まーす。今日本当に初訪問って、なんか本人と私にしかあの表示されないやつがいっぱいある。あ、閲覧者さんも多いんだね。なんでなんだろう、火曜日だけど不思議。さっきまでお茶じゃなかったいつの間に水バレてた。え、そう、お茶飲み終わった後にイロハスのペットボトルを移し替えて実は飲んでたんです。なんかアハ体験みたいになってるろ過した、気づいた、アハ体験そう、アハ体験です、皆さん全然気づかんかった、やばいそうですそうです、お茶飲み終わったなっていう時にペットボトルの水移し替えて水飲んでたんですけど脳トレ配信、そう脳の話してたのが伏線だったら、そんなつもりはそのぐらいスロカできるんですか、やばい気づいた、お茶なくなったんだろうなって思ってた。あー、やっぱ気づいた人もいる。お茶から大五郎にやめてください本当に良くない噂が立つんですから、本当に。誰だっけ、誰だか忘れちゃったけど、私は言われたんですよ前、あの楽屋で、え、チャキ配信中にお酒飲んでるのみたいな、違いますよって誰かに言った記憶が、本当に良くない、とても良くない結構前の話なんですけど、そう、やめてください、その通りです、ダメですあやなんさんじゃない、あやなんちゃんじゃない、もっともっと全然前の話、なんか謎にあれが切り抜かれたほんと直後ぐらいの話、なんで知ってるんですかって誰かに言ったひどいひどーいそう、水なのに、そう、水なのに切り抜きの影響力すごいね。え、ね、あ、また切れた、あと3分だったのに、頑張ってよ、悲しい。
あと3分で行き絶えました、さようなら。泣いちゃった、あー泣いた泣いたあー泣いた泣いた。もう最後はもうポケモンに帰って、チャケモンは一人で泣いて、なぜだか自分を傷つけてしまい HP0 で終わりますさようなら泣いた泣いた、活動限界、さようなら さようなら。充電してます。やっぱ持ち悪いなこれ、むちゃくちゃな落ち、それなむちゃくちゃな落ちでもう少しだったね、もう58分になった。あー今日の配信整ったのかな、崩れてるけど全然マジでいろいろ崩れてるけど、話題にも崩れまくったけどやばすぎ。まあもう58分過ぎちゃったから、壇上読むか。明日は夜配信ですね、明日夜配信になります。13位ビンさんありがとうございます。12位ヤンさんありがとうございます。11位クニヒロさんありがとうございます。10位ユズさんありがとうございます。9位カイト1412号さんありがとうございます。あれ変わった、ヤンさん、グリーンヒロさん、ドームさん、宇宙さん、回答1412号さん、8位はるちゃんありがとうございます。7位おのじゅんさんありがとうございます。6位桜のお友達さんありがとうございます。5位ダリアさんありがとうございます。4位チョロンコさんありがとうございます。3位エゾモンさんありがとうございます。2位ダメです1万個集めたらさんダメです、ありがとうございます。1位は愛知のいちごさんでした、ありがとうございます、イエーイ、ありがとうね、ありがとう、今日もありがとうございました。まあまとめると、私の家にサウナが欲しいって話です。むちゃくちゃマジむちゃくちゃ、まとめると、あ家にサウナが欲しいな、サウナ禁断症状です何のまとめにもなってない。あ明日頑張ります、とりあえず爪を可愛くしてモチベ上げてリハ頑張って帰ってきます。ということでバイバーイ、おやすみなさい、じゃあねー、お風呂お風呂、バイバーイ。